はい、イオンの修理でご来店の車になります。はい、下回りもまあまあ錆びてますね。はい、ということで、予測の方はマフラーでしたが、案の定というか異音の原因はマフラーになりますね。こちら、ちょっとね、ここだとパッと見わからないですけど、ライト、はいね、動かしますね。はい、こんな感じ。走ってるとこれで音が出てた感じですね。こうエンジンがこう動くとね、これで音が出てます。でもフランジが腐ってますね。はい、全体的に防水剤を塗ったような跡はあるんですけど、もうこの辺はね、熱がかかるんである程度しょうがないと思います。では、マフラー、センターマフラーとリアマフラー交換になります。ちなみにですね、マフラーハンガーってここでこうぶら下がってるんですね。でこちらもで同じようにマフラーハンガー、こいつを抜くととりあえずリアマフラーが外せます。では交換していきたいと思います。はい、こんな感じですね。フランジ一部なくなっちゃってますね。はい、続いて今度センターパイプになります。ボルトがねじ切れそうですね。ここはシリコンスクリューです。そして、車がね古いんで
中古のマフラー2ピースで着てます。2ピースで着てますよ。別々なんですけど、はい、こんな感じですね。中古なんでまあそれなりですけど、全然ついてたものと比べると状態はいいですね。で、外した方、このガスケットね、あまりダメにならないことが多いんですけど、やっぱり予想通りこちらもダメになってまして、ガスケットも交換します。ガスケットはね、新品に変えます。はい、新しいガスケットですね。じゃあつけていきます。後ろもね、ガスケット変えます。